花勝負はわずか3日の命でございます。ある朝、花は音もなく開き、ふと気づくと次の花弁が開いております。そしてあくる日、見違えるように大きく広がった花は3日目の明け方には生育の頂点に達し、やがて花弁にさざ波のような波紋を残したまま、その短い命を終えるのでございます。その変わりようを花の芸と申し、勝負作りはその花の3日の命のために1年の苦労を苦労とも思わぬそうでございます。よいか弥十郎、この度のこと、ただの花比べではない。伊予宇和島伊達家10万石の面目をかけた合戦なのだ。合戦？半祖政宗公以来、伊達家はいずれの合戦においても敵に遅れを取ったことはない。それが伊達家の誇りであり、伊達家の面目なのだ。先代のご本家筋よりもそのこと重ねて念押しがあった。負けることは許されん。どうしても肥後の細川に勝たねばならんのだ。弥十郎、は、その花は誰が作った？はい、父田吹弥平にございます。弥平はなぜ顔を出さぬ？は、恐れながらすでに隠居の身ゆえ、お目通り願うはいかがかと思い。弥平はどこにおる？はい、広尾の下屋敷に。玄馬。はっ、馬を引け。広尾に参る。殿、殿。もう5年になります。もう5年になるか。母上が亡くなられた明くる年ですもの、はっきりと覚えています。母わしを恨んでおったであろうな。あの頃からじゃわしの花狂いが始まったのは。5月になるとな、わしはもううつの中ではずっとはしておられんかったのじゃ。幼いお前たちを放り出して旅から旅へ歩き続けたのじゃ。そうじゃ、わしが初めてこの白勝負に会うた時も今はっきりと覚えておるぞ。あれはな、大潮の深い山の中だった。夕暮れにな、小さな沼の中に明かりを灯したように光り輝きおったぞ。わしはその時死んだ母に会うた気がした。もう5年になるか。父上。殿。弥平、大義である。恐れ入ります。おお、これか。この花を献上するのか。この白勝負を決めましてござります。白か、勝てるか。この花で肥後の勝負に勝てるか。勝ちまする。西の丸様がまこと花がお分かりなら、この花に心奪われぬはずはございません。肥後勝負は
人の手で作ったもの。この白菖蒲は自然に咲いたもの。負けるはずはございません。申したな弥平。はい。その言葉を覚えておく。忘れるな。はい。この白菖蒲には私の命が入ってござります。11代将軍徳川家斉はその長い治世の間に側室40人を数えたという。天保8年将軍職を家吉に譲り大御所となったが、なお政治の実権を握り世に言う大御所時代を現出した。だが晩年に至りさすがに女色への関心は次第に薄れ、代わって草花へ旺盛な興味を示した。そのため諸国大名は争って自慢の花を献上、大御所の機嫌を取り結んだ。特にその年、伊予宇和島10万石伊達宗忠が肥後熊本54万石細川成盛の名家肥後勝負に対抗して無名の白勝負を献上したことは人々の関心を集め、これを伊達細川の花合戦と称して囃し立てた。成盛、今年はまた一段と見事じゃ。わしもな吹き上げに花菖蒲を植えてみたが、とてもこのようには参らん。肥後にはよほどの名人がいると見えるな。その名人を江戸に呼び寄せ、この花を咲かせましてございます。そうか。あっぱれあっぱれ。そうか。宗忠。はい。これは何だ。奥州朝香の山中に自生いたします白菖蒲にございます。野生のものか。はい。同じ花でも違うものよな。ご心配でございましょう。ん？細川様との花合戦、確か今日あたりと。さすが早耳だな。どちらのお屋敷に伺いましてもその噂で持ちきりでございます。どうだ正小堂。俺がもし禄を離れるようなことになったら貴様の店の手代にでもしてもらおうか。田吹様なら喜んでお引き受けいたします。ただその前にこの培養記録をぜひともお買い上げいただきたいものでございますな。抜け目のない男だな。彌十郎、殿のお帰りだ。どうなった花合戦は。わからん。とにかくご家老がお呼びだ。弥平に責任はない。殿もそう仰せられた。弥平の花は見事だった。肥後勝負に決して引けを取らぬ気品と美しさを持っていた。だが大御所はその花を万座の中で嘲笑った。これは大御所の陰謀だ。殿は大御所の仕掛けた罠にはまったのだ。罠に？たとえ
肥後勝負に数倍勝る花を献上したところで大御所は必ずや殿を長老されたに違いない。なぜなぜでございますか。わからんか。伊達家お世継ぎの問題だ。お世継ぎの。大御所はまだあのことを根に持っておられるのだ。武門の意地か。仮にだ。仮に来年の今頃肥後と同じ花を、いや肥後に勝るとも劣らぬ花勝負を献上したら大御所は何と仰せられるか。これは見ものじゃの。彌十郎殿。おう、又兵衛か。残念です。言うな。しかしそれよりも俺は親父のことが心配だ。すまんが今夜顔を出してくれんか。親父の酒の相手をしてもらいたい。ユキも喜ぶだろう。は。ああ、もうええもうええもうええ。戦は終わった。そして負けた。それだけのことじゃ。しかし残念なのは大御所に花を見る目がなかったことじゃ。節穴だったのじゃ。しかしな、女子を見る目はお高いそうじゃったの。又兵衛。は。今年の菊は見事だぞ。貴様と雪の祝言にはな、日本一の花を咲かせてやるでの。あ、いえ、せっかくでございますが、私は菊の花より雪の白さを愛しております。食いつめのろきゃって雪、又兵衛をしっかり掴んで離すでねえぞ。そうじゃ又兵衛、下手な尺八を吹け。わしがな、前祝儀にもうてやるでな。恐れ入ります。よいしょ。やるぞ。しょんべんじゃ。しょんべんにて参って候。泣きの玉水ものすごく先ほどの話ですが、お世継ぎの問題というのは。大御所の血筋の方をご養子に迎えなかったことだ。しかしそれは。徳川は徳川家血筋のものを諸大名に押し付けてくる。だが伊達には伊達の血筋がある。藩祖政宗公の血筋を絶やさぬためには伊達一族のものをご養子にお迎えするほかにはなかったのだ。それが大御所のお気に召さんのだ。くだらん。何が大御所だ、何が西の丸様だ。女狂いのひしじめ。おいおい、言葉を慎めよ。どこに隠密の右があるか知れんぞ。それより尺八だ。
ユキ、どうした？父上が。父上、父上。やじろ。やじろ、どうした？起きしたか？やじろよ。どけ、ユキ。兄上。ユキ殿。父上、ごめん。死に損だな、これは。又兵衛はどうした？又兵衛は。奴は三橋の聞く男だからな。黙れ。静かにしろ。お待ちください。失礼ですが、お名前なりとお聞かせ願えませんか？しかし。細川家ゆかりのものでございます。細川家の亡くなった父とは？証拠堂、頼みがある。何でございましょう？万一の時は妹の面倒を見てやってはくれぬか？お妹様の1年いや2年3年とかかるやもしれん。それと道中手形が欲しい。江戸の本屋証拠堂の手代安家とでも。いつお立ちで？早い方がいい。刀を捨ててでも。親父の無念を晴らしたい。死後の勝負に勝るとも劣らぬ花を咲かせたいのだ。花を見つ。一つだけ伺います。何だ？お妹様には確かご縁談が。あれは流れた。今朝方仲人から申し出があった。妹にはまだ知らせておらんが。
ユキ。江戸熊本388里。梅雨明けに出立した彌十郎が熊本に着いたのは8月の猛暑の最中であった。熊本城下へは思いもかけず何の妨げもなく入り込むことができた。そして栄屋という旅籠の主人重助の世話になった。なるほど、貸本屋でございますか。はい。いや、そりゃあよかとこにお目棒つけなすった。何しろ熊本は細川さんのお膝元じゃけ、昔から学問は盛んなところで本は引っ張りだこですたい。ただ私のようなよそ者がそうやすやすと商いできますかどうか。いやいや、任してくださりませ。こう見えてん栄屋重助、奉行所の方にもいささか顔も利きますけ。ただしこっちの方も少々。それはもう心得ております。なぜ江戸門が熊本組んだりまで来て貸本屋ば開くとか。はい、江戸の本屋は60軒限りと定められておりますので、もう私どもの入り込む余地はございません。今日大阪も同じことなら一層九州まで足を伸ばして思い切った商いをしてみたいと存じましたので。権料はいくらじゃとな。はい、新版本は5日期限で24文、古版は10日期限で16文頂戴したいと存じております。高か。いえ、これが日本中証拠堂の決めでございますので。小玉様、どげんしましょうか。そして彌十郎、いや今は菊屋安家を名乗る貸本屋の商いは順調な滑り出しを見せた。江戸から300冊も。はい、荷が尽き次第こちらに参上いたします。それから新版本もご注文いただければ早速江戸から取り寄せますので。そりゃあよか。いや助かるばい。おっちゃん、セミ取ってはいよ。セミ？これこれ新吉。どれ貸してくら。おっちゃんも食べたんと。待て待て。やったー。おっちゃんは一人の2倍。おげん、そう立てる分じゃないか。セミ取りにはもったいない運動だの。貴様まだ旗子住まい。はい。高いやだってな。はい。この寺の茶屋に空き部屋がある。荷物を取ってこい。安助さん。これで全部ですわい。ありがとうございます。いやーよかった。これであんたも商売に打ち込める自分たい。はい。これは安藤様、どうもいろいろお世話になりました。今後ともどうぞお引き立てのほど。じゃあ私はこれで。ごめんください。
気でやってるんじゃない。貴様を俺の目の届くところに置いておきたい。ただそれだけだ。熊本にいる限り俺の目が光っている。それだけ忘れるな。おっちゃん。お、坊や、そろそろ帰らんと父さんに叱られるぞ。父ちゃんはおらん。え？じゃあ母ちゃんだけばい。ああ、そうだったのか。あ、母ちゃんばい。おっちゃん、この本貸して。おう、いいとも。新吉がお邪魔しております。いえ、似ている。あまりにも似すぎている。これはどういうことだ。たくさん本があるんですね。はい。人情本は私嫌い。だって嘘ばっかりだもん。さあ、新吉、帰るよ。おっちゃん、また来るばい。あの方は？ああ、寺の千代さんですたい。お嬢さんが世話ばしてる女でしたい。妙なことをお尋ねしますが、あの方は今年の春江戸に行かれませんでしたか？江戸へ？そげんな話は聞いちょりません。いや、江戸へはいかんですばい。ずっと寺におりましたけん。そうですか。夏はようやく終わり、秋の風が熊本の町を通り過ぎる頃、彌十郎は執拗に彼を追い詰める男の視線に気づいた。その見えない手は彌十郎の部屋にも侵入した気配があった。今朝方貼り付けておいた髪の毛が取れ、中を開けた形跡がそこには歴然と残されていた。あの男だ。間違いない。何を狙っているのだ。俺の一体何を見破ったのだ。彌十郎の行動は慎重だった。花勝負のことはお首にも出さなかった。だが思いがけぬ機会が訪れた。お前さんも花場作りなさっと。はい。江戸におります頃、主人が菊作りに凝っておりましたので。いやいや、菊はつまらん。花はなんちゅうても勝負ばい。肥後の花勝負ばい。ほう、花勝負ですか。
ああ、恋じゃけん江戸門は困ると。ほら、恋が花勝負の株たい。どげんね、このしっかり踏ん張った根元は。来年の春が楽しみばい。ああ、この町には月光会ちゅうでな、町中の花自慢の集まりがあるとよ。侍も町人も百姓も何の分け隔てもなか、みんな花勝負だけが生きがいという連中でな。おう、それもお前さんがおらす法然寺でばい。法然寺。そして月光会の日が来た。おお、これは長井様。今日はまた早顔出ましでございますな。ああ、少し早すぎた。一杯やれ。いえいえ、今日はちょっと連れがありますけん。お待ち申しておりました。安助さん、どうね、この間の勝負は植えてくれたと。はい、毎日大切に水をやっております。毎日日向に出さないかんたい。日陰に置いとけば花に勢いがなくなるけんね。そりゃもう。鶴屋。はい。その男に花株を分けたのか。はい。どこだ。鉢はどこにある。持ってこい。はい。長井様、なんか。それだけか。はい。長井様。よそ者に花株をあげることは先日の50厄介で禁止された。月光会に顔なしも相ならん。さよう心得ろ。長井様。金あげた侍め。え？あの男は元金貸しじゃ。人の金ばむしり取って、その金ば役所に積んで侍の株ば手に入れたなりありもんじゃけん。ここじゃ金あげ侍と呼んどるんじゃ。なんちゅうむごかことがすっとか。せっかくの花かっぱ。他人への贈与売買はもとより子孫への送電も一切厳禁された。栽培は中止するとき、または本人死亡の場合は直ちに花株ば藩に返上していただく。これはご家老直々のお達しだ。これは大ごとばい。肥後勝負はただの花勝負ではござらん。江戸表大御所が名付け親となられた名家である以上、これだけの取り締まりは当然のことと心得ていただきたい。さて次に、来年春江戸屋敷に派遣する者を入れ札によって決めていただく。これ。はっ。吉田様、入れ札はもうよかじゃなかろうか。なんでじゃ。来年も長井様より他にはございません。私どもにはとても将軍家の建造する花は作れません。来年もどうか長井様に。いやいや、私はもう2年続きでございますから、どなたか他のお方に。いやいや、長井様じゃ海の主、わしのにも荷が重すぎる。そうですとも長井様、どうでしょう。お考え直しば。そうか、あの男の花が父を。
神フリーダ。静かにしてください。子供が眠っております。行こう。大丈夫。待って。どうした？逃げたか？おかしな人。もう逃げられませんよ。不思議な女だった。彌十郎には夕べのことが夢の中のことのように思えた。気づいたのか、それとも気づいていながらそ知らぬふりを装っているのか。傷が痛んだ。だが監視の目を欺くためには仕事を休むわけにはいかなかった。その日彌十郎は街中を避け村回りを続けた。おう、酒屋さん。いやー、安助さん。これは珍しかとこでお目にかかりますな。どちらへ？いや、ちょっと野暮用で。で、あんた？はい、今日は村回りをしておりますが、そうそう、黒上村の永井様のお屋敷をご存知でしょうか？永井様？何でも花作りの名人とか、その方面の本がいろいろと入りましたものですから、おすすめしてみようと思いまして。おやめなっせ。え？熊本に人はよっぽどに用の中限り黒髪には近寄らんごつしておりますけん。ましてよそ者のあんたがやめなっせやめなっせ。酒屋重助の静止は逆効果だった。彌十郎は夕暮れの道を黒上村に向かった。あなたはお待ちください。音吉、音吉。ごめんくださいませ。はい。
失礼ですが火種をいただけませんでしょうか。ああ、どうぞ。つかぬことをお尋ねしますが、何でしょう。黒上村にあなたのご兄弟がいらっしゃいますでしょうか。おりません。身寄りの者は一人もおりません。私捨て子ですから。どうかしまして？いえ、どうもありがとうございました。あまり詮索しない方が身のためですよ。ご存知でしょうが、奉行所があなたに目をつけてますから。邪魔だ邪魔だ。その秋、熊本の町は緊張に包まれていた。遠い村々から一揆の噂が風に乗って伝わり、よそ者に対する警戒が一段と厳しさを増した。ただ一人の後ろ盾だった栄屋重助もいつの間にか町から姿を消し、秋は足早に通り過ぎていった。ユキ！ユキではないか。俺だ、彌十郎だ。どうしたのだ。おいユキ、しっかりしろ。ユキ、しっかりするんだ。ユキ。ユキ、ユキ、ユキ、ユキ。ユキ。ユキ。どうだ。おいしい。そうか。江戸で何があった？なぜ熊本へ来る気になった？どうしたんだ。黙っていてはわからんではないか。ん？寂しかったんです。え？一人ぼっちで。
でも会えてよかった。もう思い残すことはありません。何を言うんだ。来年の春には必ず帰る。それまでの辛抱ではないか。江戸に帰ってももう家はありません。何だと。私伊達の下屋敷を追われました。追われた。バカな。そんなはずはない。少なくともご家老は分かっている。俺の帰りを待っているはずだ。一体何があったんだ。お殿様は兄上の出奔を聞きになってわしへのつらはてかと申されたそうでございます。ご家老は何も。何も。お家にとって兄上の隠密が露見いたしたならば私は邪魔な女でございます。騙されているのです兄上は。証拠とはどうした。万一の時はお前の面倒を見てくれるとはっきり約束したんだ。屋敷を追われるのを指をくわえて見ていたのか。力になってはくれなかったのか。ユキはもうダメです。許してください。ユキどうしたんだ。さあこん薬ば飲みなさい。体が温まるけん。ありがとうございます。妹さんな嫌子ができちゃうけん乱暴しちゃいかん。子供が。ユキただ一目だけお会いしたく恥を忍んでまいりました。この汚れ果てた体をできますことならば花に生まれ変わらせとうございます。どうか良い勝負を咲かせてくださいませ。咲きますようにきっと美しく咲きますように。ユキ助さん大変だ。妹さんが。確かにお前の妹か。はい。間違いないな。はい。妹が武家の娘となると厄介なことになる。行き倒れの変死者として届ければ
余計な戦議は省ける。ただしその場合寺には埋葬できん。藩法の定めるところにより無縁仏として奉行所が埋葬する。どっちを選ぶかお前の勝手だ。どうする？墓はどちらでございましょう？黒上村だ。黒上？しばらく待て。ここは村方横目永井様のお屋敷じゃ。永井様では花作りの。大したもんばい。泉百姓のせがれが金貸しはしてここまでのし上がってきたとばい。夜ここば通ると人の鳴き声がするそうじゃ。永井様に絞り殺された大勢の鳴き声がの。参るぞ。早くしろ。おいは3年の間ある男を張っていた。その男は3年の間毛ほどの怪しい動きも見せなかった。だがとうとう尻尾を捕まえた。その男は昨日切られた。一月の間拷問を続けとうとう吐いたのだ。おいは貴様をこの男の仲間と思っていたが、それはどうやら外れたようだ。酒屋さん、公儀の隠密だ。隠密のたどる道は皆同じだ。伊達様お屋敷を離れてよりお妹様当方にてお預かりいたしおり候ところ番頭文吉と不義をいたし不義をいたし寂しかったんです。一人ぼっちで。
花か。花が人を殺すのか。やっと帰ってきた。三途の川を渡りかけていたのに。じっとしてって。昔子供の頃、天草の海辺でよく漁師が溺れて、死んだ漁師の女房は裸になって一晩中冷たい男の体を抱きしめていた。そしたら死んだ男が帰ってくるって。本当だった。本当にあんたは帰ってきた。ダメ。私が助けたんだもの。あんたは私のもの。そうでしょう。月光海の花を見つ。私はうすうす感づいていた。でもそんなことはどうだっていいの。私にあるのは今だけ。二人がここでこうしているということだけ。それだけ。その冬、彌十郎には虚しい日々が続いた。だが翌年、天保12年春、彌十郎の命運を大きく転換させる密議が江戸伊達藩上屋敷で持たれていた。よいか両名とも、熊本に参り必ず彌十郎を探し出すのだ。あの男をこのままに放置すれば、伊達の家名にまたもや傷がつくやもしれん。必ず探し出し江戸に連れ戻すのだ。よいな。お言葉ではございますが、彌十郎は花合戦の恥をそそがんがため身命を賭して熊本に潜入したものと噂をされております。しかもその陰にはご家老内々のお指図があったと。たわけたことを申すな。わしがそそのかしたとでも言うのか。奴が藩命で動いているとでも言うのか。彌十郎はあくまでも脱藩者だ。伊達家とは何の関わりもない。黙って熊本へ行け。訳は追って熊本に知らせる。よいか。これは君命だ。殿直々のご命令だ。早々に出立の用意いたせ。お尋ねいたします。何だ。万が一田吹彌十郎が拒んだ時は。
藩法に何とある。君命を拒む者は死罪だ。そしてその年の将軍家お花献上の大役はお使い番吉田順之助に回り、花作りの名人永井喜八郎のお役自体が人々の噂に上った。おっちゃん、これなんじゃ。おわらびじゃ。これはフェルトか。おう、フェルトも。どうするんですか。ん？もう肥後勝負は諦めたんですか。もう忘れた。忘れることにした。こうして新吉と一緒に遊び暮らすのが一番だ。嘘。あなたはそんな人じゃない。いつかきっと花を手に入れて私の前から消えていくんだ。だってお侍なんだもの。お侍の仕事があるんだもの。忘れるなんて夢よ、そんなこと。消えるときは黙って消えてくださいね。私にわからないように黙って。いつか言ったわね。私には身寄りが一人もいないって。あれは嘘。嘘の本当。さっきの女、妹なんです。妹のお律なんです。だけどあんなやつ、妹だなんて思ったこと一度だってありゃしない。妹だけじゃない。ここに眠ってる二親だって親だなんて今だって思っちゃいませんよ。私はね、6つの時に親に捨てられたんですよ。天草の漁師小屋に置き去りにされたんです。バカな話じゃありませんか。捨てられた私は散々苦労して汚れに汚れてやっと熊本に出てみりゃ、妹は成り上がりの村方横目の奥方様。そんなやつ妹って思いますか。少しでも可愛いなんて思いますか。おっちゃん、この花なんや。勝負だ。早咲きの肥後勝負だ。どこにあった。そこの池にたくさん咲いとるたい。
その目、あなたは勝負を忘れてなんかいない。いつか私を捨ててここを出て行ってしまう。いやよ、行かないで、行かないで。そうか、これがまことの肥後勝負か。なるほど美しい。誰が一体この美しさを作り出したのだ。父上、今この花を前にして私は初めて父上の探し求めておられた自然の花の美しさが分かってきた思いです。この花を己のものとし、この花以上の自然の花勝負、白い花の美しさを極め尽くします。あの男が、あの長井喜八郎がこの花を。いいえ、長井ではございません。その花を作ったのは私でございます。来てはなりません。私はあなたのお父上を殺しました。ですから今年のお花献上酒はお断りしたのでございます。本当に申し訳ないことを。私の両親はキリシタンでございました。私が生まれて間もない頃、一揆を起こしたお百姓たちがキリシタンの名目で次々に切られるのを見るに見かねて自訴したそうでございます。その時6つだった姉だけは生き残ってほしい、そう祈りつつ死んでいったのでございます。まだ血のみ子だった私はある情け深いお方に密かに助けられ、そこで育ちました。姉はこのことを知りません。ですから今もって私を恨み会おうとはしてくれません。どうかこのことを姉にお伝えくださいませ。お律殿、いけません。私はもうどなたにもお目にかかりません。旦那様のお帰りだ。お身が危のうございます。早くお逃げになって。お帰りなさいませ。お帰りなさいませ。お花献上使は江戸に着いた。今頃は大御所様にお目通りしているかもしれんのだぞ。わかるか、お律。みんなお前のおかげだ。お前のおかげで俺は出世の糸口をつかみ損ねたのだ。
この恩知らずめ。いいことを教えてやろう。お前は知るまいがな、お前を助けた養い親を売ったのはこの俺なんだ。そうなんだよ。お前に花作りを教えた養い親をこの俺が売ったんだ。キリシタンの娘を密かに引き取って育てているとな。おかげで俺はたんまり賞金をいただいた。その金で今の新章を築き上げたんだ。親に感謝するがいい。黒髪の森に眠っている両方の親に手を合わせろ。お律は幸せに暮らしていますとな。お律がそんな目に遭ってるなんて夢にも思わなかったよ。早く会ってやりゃよかった。会ってもっと親の話を聞きたかった。もう手遅れかもしれない。お律は私が救い出す。あのままでは必ず長井に攻め殺される。力ずくでも奪って連れ出す。あの花作りの才をむざむざ滅ぼすわけにはいかんのだ。彌十郎、しばらくだった。田吹さん、どういうわけだ。二人揃って。花はどうした。肥後勝負は手に入ったか。いや、まだだ。だが必ず手に入れる。その当てもある。催促か。俺の尻を叩きに来たのか。彌十郎、貴様を連れ戻しに来た。連れ戻す？田吹さん、我々と一緒に江戸に引き上げてください。今すぐに。情勢が変わった。花はもう無用なのだ。無用？無用とは何だ。わからん。訳を聞こうではないか。なぜ花が無用なのだ。はっきりと言え。大御所は病の床にある。おそらく夏までのご寿命だろうという噂だ。昨夜届いた密書によれば今年のお花献上は中止と決まった。お役目は終わったのです。もう危ない橋を渡ることもない。江戸に帰ってください。お前の無念はわかる。だが戦は終わったのだ。伊達と細川は二度と争うこともないのだ。黙って江戸に帰れ。必ず俺たちがお家貴さんを取りなす。
ご家老の指図か。そうなのか。彌十郎、俺は帰らぬ。二度と再び伊達家に戻るつもりはない。彌十郎殿、花は手に入れる。俺がこの手で花合戦に決着をつける。ご家老にそう伝えてくれ。それは許さぬ。なぜだ。万一貴様が捕まったら伊達の家名に傷がつく。殿がまた天下の笑い者になる。それだけは断じて許さぬ。家名だ。伊達の家名だ。そんなものが今の俺に何の関わりがある。俺の父親は伊達の家名のために死んだのだ。殿の恥を注ぐために腹を切ったのだ。俺がこの手で首を落としたのだ。ユキは屋敷を追われた。江戸を追われてこの川に身を投げて死んだのだ。ユキが。貴公らが江戸を立つ時、ご家老は何と言われた。なぜ藩中指折りの使い手を二人もよこした。それも家名を守るためか。俺が細川に捕らえられ口を割るとでも思ったのか。伊達の家名を口にするとでも思ったのか。それほど俺を見くびっていたのか。もういい。帰ってくれ。帰れ。問答無用だ。彌十郎、これは訓命だ。江戸に帰れ。花を捨てろ。断る。上位だ。殿のご命令だぞ。断る。上位を拒むのか。断る。で
折津殿。律殿。折津はきっとこの花だけはあなたに残しときたかったんでしょう。ありがとう。花盗人め、隠密を切るのは各藩の習わし。俺と貴様とが対決せねばならんのは承知のはず。行くぞ。この男二天竜か。待て！このまま生きて熊本を逃げ出せるとでも思っているのか。
運のいいやつだ。負けた。その日江戸表よりの早馬が大御所徳川家斉の死を熊本に告げた。だが田吹彌十郎はまだそのことを知らない。しかし今の彌十郎にはそれを知る必要もなくなった。そして花勝負を手にいずこともなく去っていくのだった。